カムスターマヤです。1ヶ月間ぶりのフィリピン語のレッスンですね。皆さん、カムスタポカよ。お元気でしたか？お元気ですか？私は今のところは元気です。もう日本では夏になりましたね。皆さん、どう思いますか？私は少し心配してます。実は私は日本の夏がとても苦手なんですよ。大嫌いなんです。なぜかというと、暑すぎます。masyadong mainit po。フィリピンでは一年中夏なんですけども、日本と違って蒸し暑くないから過ごしやすいんですよ。でも日本では蒸し暑くて夜に寝られないんですよ。もう夏がすぐ終わってほしいぐらい大嫌いなんです。もう夜になっても寝るときに扇風機を私はつけるんですよ。でもつけても扇風機から出る風がとてもぬくくて暑くて暖かくて暑くて私は寝られないんです。だから多分これから3ヶ月か4ヶ月寝不足です。もう寝不足マヤになります。はい、さて今回のレッスンは副詞のメジョです。メジョです。本当はメジョの発音は2つあるんですよ。メディオまたはメジョです。私はメジョ派です。メディオというふうに発音する人たちもいるので、それの方が発音しやすいなと思った方々はそれを使ってください。で、私みたいにメジョの方が言いやすいなと思った方々はそれを使ってください。どっちでも OK です。どっちでもわかります。いいですか？私はこのレッスンではメジョを使います。メジョの方が私にとって言いやすいからですね。はい。メジョは日本語で言うと副詞のややまたは少しという意味なんですよ。今回のレッスンはとっても簡単で覚えやすいのですぐ覚えられると思います。では今回のフィリピン語のレッスン42を早速始めたいなと思ってます。では Let's start。 はい、まずはいつものように単語の紹介からいきたいと思います。では始めます。はい、1番はマイニットというのは暑いのことです。いいですか？ hot ですね。夏が暑いマイニットです。2番目はマハニンは涼しいのことですね。cool 涼しいです。私は今扇風機をつけているので髪の毛がこうなっています。すいません。いいですか？マハニンは涼しい cool のことですね。いいですか？はい、3番目はマブティっていうのは良いという意味です。いい good のことですね。はい、4番目はマヒラです。マヒラは2つの意味があります。1つ目は貧しいのことですね。poor です。貧乏。で、2番目は難しいです。今使うのは難しいの方です。いいですか？マヒラです。はい、次はマグロはぐちゃぐちゃのことですね。いいですか？マグロです。ぐちゃぐちゃです。ちゃんと整理されていないことです。はい。で、最後の紙になるんですけど、次はマヒアインは恥ずかしがりのことです。shy ですね。マヒアインです。マヒヤインですね。で、最後はマバイというのは優しい、親切、kind のことです。いいですか？マヒヤイン、shy、恥ずかしがり、マバイトは優しいまたは親切ですね。はい、ちゃんと聞き取れましたか？次は文法の方に行きたいと思います。はい、次は例文の方に行きたいと思います。が、その前にメジョの使い方を説明させていただきたいなと思っています。メジョ
の次は必ず形容詞が来ます。例えば、メジョプラス、イニットですね。イニットは形容詞ですね。で、メジョは副詞です。メジョプラス、イニットですね。イコールメジョイニット。メジョイニット。意味はやや熱いですね。簡単ですね。メジョプラス形容詞です。あともう一つはメジョプラスマガンダ。メジョプラスマガンダ。メジョやや少しでマガンダは美しいですね。だからメジョマガンダは少しやや綺麗。そこまで綺麗じゃないんですってことですね。簡単ですね。はい、では例文の方に行きたいと思います。では Let's start。 はい、例文は7つ作りました。多分3つぐらいは会話式になっているとは思うんですけど、4つはなんていうかなです。普通の文です。いいですか？はい、1番目。会話式です。A の人と B の人がいます。A の人、Kumusta ang panahon ngayon sa Japan? Kumusta ang panahon ngayon sa Japan? Kumusta は私がいつも Kumusta って言ってる Kumusta と同じです。でも意味がちょっと違うんですよ。私がいつもコムスターって言ってるコムスターはこんにちはのことなんですけど、ここのコムスターはいかがですか？どうですか？の意味です。ですか？コムスターang panahon ngayon sa Japan? コムスタどうですか？パナホンは天気のことです。weather ですね。で、ngayonは今。コムスタang panahon ngayon? コムスタang panahon ngayon? 今の天気はどうですか？のことですね。で、ジャパンは日本のことです。で、は助詞のですね。日本での天気は今どうですか？日本の天気は今どうですか？のことです。Kumusta ang panahon ngayon sa Japan? で、B の人の答えはmedyo mainit na。メジョは少しややのことですね。で、イニットは暑い。メジョマイニットは少し暑いんです。はい、いいですか？で、このなは前に習ったことがあるな、もうのことです。already ですね。英語にすると。メジョマイニットなは直訳するともう暑いです。もう少し暑いんです。いいですか？もう少し暑いです。はい、2番目の例文はこちらです。また会話式になります。A の人、Kumusta ang pakiramdam mo? Kumusta ang pakiramdam mo? 見えるかな？ちょっと確認します。Kumusta ang pakiramdam mo? Pakiramdamは気分、機嫌、体調のことですよ。Pakiramdam。はい、Kumusta ang pakiramdam mo はあなたの体調、機嫌、気分はどうですか？のことです。いいですか？この場合は体調のことですね。Kumusta ang pakiramdam mo? あなたの体調はどうですか？ B の人の答え、medyo mabuti。メジョはやや、少し、mabutiはいい、もう少し良くなったっていう意味なんですね。medyo mabutiな、もう少し良くなった。Kaysa kahapon。これをまだ勉強したことがないことなので多分難しいとは思うんですけど、少し説明させていただきたいと思います。kahaponは昨日ですね。で、Kaysaはよりのことです。昨日よりもう少し良くなったって意味です。medyo mabuti na kaysa kahapon。よりです。より。英語では than ですね。than yesterday。昨日よりもう良くなりました。medyo mabuti na kaysa kahapon。はい、3番目に行きたいと思います。3番目はmedyo mahangin sa labas。medyo mahangin sa labas。medyoやや。mahangin涼しい、風が吹いてる。で、さらば外では少し涼しい、少し風が吹いてるということです。いいですか？medyo mahangin sa labas。medyo mahangin sa labas。はい、4番目。medyo mahiyain si Maya。medyo
マヒアインシマヤ。マヤは少し恥ずかしがりです。ペロはでものことですね。でも、マバイほ恥ずかしい。これはただの例文なので私のことを褒めてないです。例文だというふうに考えてくださいね。はい。medyo mahiyain si Maya pero mabait siya。シャはつけてもつけなくても大丈夫です。マヤは少し恥ずかしがりなんだけども、これけど、でも、but のことですね。mabait、親切です。これは本当ですよ。はい、次いきますよ。medyo magulo ang kwarto ko。medyo magulo ang kwarto ko。ごちゃごちゃです。クワルトは部屋です。これは本当の話です。マヤのクワルトはこれです。はい、クワルトコは私の部屋。クワルトコは私の部屋。私の部屋はぐちゃぐちゃです。少しぐちゃぐちゃです。medyo magulo。いいですか？はい、最後の2つですね。Si Maya ay medyo mahiyain pero mabait。お、さっきやりました。はい、次いきます。はい、ここカットします。はい。Kumusta ang exam mo? Kumusta ang exam mo? Kumusta ang exam mo? あなたのエクサム。エクサムは examination の省略ですね。examination。エクサムは試験のことです。テストです。Kumusta ang exam mo? Kumusta ang exam mo? あなたの試験はどうですか？あなたの試験はどうですか？ Kumusta ang exam mo? B の人。medyo mahirap。medyo mahirap。medyoややmahirap。少し難しかった。少し難しいです。のことです。いいですか？はい、以上です。はい、では今回の授業はここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。Maraming salamat po。いつもありがとうございます。また次のレッスンで会いましょう。Paalam po。Maraming salamat po。